皆さんこんにちは、土屋圭一です。僕がですね今回紹介するのは、ずっとそうですね1983年から発売されていまだに、名車と言われる車、この1台を紹介したいと思います。1トンは切るわ、ライトウェイトだわ、その当時としては1600でとてつもなく速かったという。僕はずっとこの車に乗り続けてるわけですけれども、ずっと毎年何かしかチューニングをしていると、発展している車であります。ということで今回僕が紹介する車は AE86 です。土屋圭一流に数十年かけてチューニングしてきて、ただいま2016年、ここまで仕上がっております。これを紹介してみたいと思います。さあそれでは行ってみましょうか。僕の車のチューニングは出た当初はね 4AG でずっと乗ってたんですけど、シビックタイプ R とか速い車がね徐々に出てきて、だからやっぱりそういう車と張り合っちゃいけないんだろうとは思うんですけどね、86で楽しんでればいいんですけど、やっぱり86でシビックタイプ R とかやっつけたいと、そういったのがあったんで、4AG のフルチューン、アメリカでレースをしてたようなね、そういうエンジンも1万回転回るエンジンも手に入れたりっていう、4AG をフルチューンしていくとやっぱりそのシビックタイプ R には勝負にはなるんですけど、結局ね壊れちゃうんですよ。1600でカリカリにやっていくとそのライフが短くなる、ライフが短くなって壊れちゃう。でそこから 5AG にしていく、5バルブにする。で5バルブでもなんか今度はシビックタイプ R がインテ R に変わる、 1.8 リッターになる。そうすると 5AG でも勝負できなくなる。だからやっぱこう全部が全部 4AG の時も 5AG の時もフルチューンまでしていく、勝負はできるんだけどライフが短くなって壊れちゃう。そこでまたとんでもない金がかかる。そういうのを繰り返していって、今ここに積んでるエンジンっていうのは 7A ですね、1780cc かな、1.8 リッターになってます。ここでフルチューンはしないんです。もうやっぱこうナンバー付きに関しては壊れないで満足いくパワー、それが今のこの 7A のエンジンです。他にも給排気系は当たり前のようにやってますけれどもね、毎年毎年レベルアップして、でその他に足回りはもう常に変えていく、コンピューターもそうです。そういったところでまだこの1983年の車なんですけども、毎年毎年何か新しいパーツが出てくれる。それによって我々としてはそこで満足するんじゃなくて、じゃあ
これもつけてみようあれもつけてみよう、そういう広がりを持った車ですね。未だにまあそれにしてもね25万円で買った車ですからね、一体 4AG の頃からこの 7A に至るまでいくらかかってるんだ、まあ、500万以上かかってるんじゃないですかね。まあ普通の人からしたらバカだねあの人って言われる金額だと思いますよ。だったらそういう速い車買えばいいじゃんっていう話なんですけどね、違うんですよ。86ファンはこの車じゃなきゃダメなんです。さあそれでは日本ではトヨタ FT86、 海外では GT86 と呼ばれている、まあね AE86 から二十数年経ってトヨタが86という名前を付けて出してきた車、これ一体どういう車なのか。まあ2リッター水平対向ですよね NA の。やっぱりその2リッター水平対向200馬力っていうパワー的にはね、その世の中から見れば大したことねえなって思われるパワーなんですけれども、十分に FR を楽しめるっていう、パワーがないんじゃなくて全開にしてるその気持ちの良さっていうものを持ってます。で運動性能ボディ剛性もものすごくしっかりしてるし、足回りもしっかりしてる。ノーマルでも本当にサーキット走って楽しいですよ。中級レベルまでだったら全然ノーマルで十分です。そこからやっぱりね、お金のある人は余裕のある人はいろんなこうチューニングをしていったらいいんじゃないかなと思いますよ。たかが200馬力、されど200馬力、使い切る、パワーを使い切る、それに対してシャーシボディが応えてくれる、そういう車なんです。さあいかがだったでしょうか。 AE86 から二十数年経ってトヨタは GT86、登場しました。この2台の共通するところ、これはもうライトウェイトスポーツ、そして AE86 という86の名に恥じない GT86、やっぱりその現代に求められる86の要素をギュッと詰まってるんじゃないかな。ライトウェイトスポーツでありながら庶民が手に入る、これは当時の AE86 もそうでした。やっぱり若い人たちが買える価格であること、そしてライトウェイトスポーツであること、そこからいろんなチューニングのバリエーションが広がっていく、そういう要素を持ったこのトヨタ GT86 なんじゃないかなと思います。これからもおそらくその AE86 の血を引き継ぎながら、この GT86 は世界中のファンの皆さんを魅了していくんじゃないかと僕は信じてます。